ははい、そうですね。ちょっとお待ちくださいね。いろいろと準備してましたよね、さっきね。皆様こんばんは。カパリリ、カパリリミュージックツイキャス、生配信つないでない。今日で2回目ですね。線をつないでいませんでしたね。画面ね、モニター画モニター面です。生配信でいいですか？いいえ、お待ちくださいと画面に出ております。出ております。はい。モニターをですね、この度大きなモニターをつけまして、その準備をリーダーがしておりますがしばらくお待ちください。はい、出ました。よろしいでしょうか？いいかな？いいですね。はい、熊本からお届けしております。熊本で、ハワイアン、ミュージック、ハワイアンライブ、ハワイアン、バンドですね。なんかいろいろ言ってるけど。ハワイアンです。それでは、あまりおしゃべりしませんので、行ってみましょう。はい、では1曲目。はい、アロハエ小原。いかなにやおぽろるるえかるはおからうらあいかまかいアロハエコハラくおねはらえらいいらでまいかるいういえくわらはおれなかぱいあぱアロハエコガラくおねはなうえあいやおばへやくらうなかまるかみかうまうまおなくくなめひまみやアロハエコガラくおねはなええはうぷかまなもあいかいけなのねやいなおこはらうみおこはらいきあろはえこがらくおれがらえはうぷかまなもないかいけなのにやいなおこはらうにおこはらいきあろはえこはらくおれがらアロハエコハラくおれがこんばんは。こんばんは。ゆきこさん、こんばんは。ありがとうございます。ドレスいいですね。ドレスそうですか。はい。今日はちょっと赤でね、赤でね、行ってみました。そうか。これモニターだとですね、オレンジっぽく、オレンジっぽい感じかな。ね。そうね。そうですね。黄色も入ってるので、私もオレンジっぽいかもしれませんけど、よろしくお願いします。はい。これあれですね、コメントがかぶっちゃうんだね。今ちょっと途切れましたけど、あっちは映ってるね。はい。
はい、来た。はい、1曲目はね、アロハエコハラという曲をお届けいたしました。ツイキャスの配信を始めてね、もうだいぶなりますね。もう2年ぐらいなのかな。わかりませんね。わかりませんね。長くなりましたね。なりましたね。はい、で、月に、しないようにしましょう。月に1回、の配信なんですけれども、今月曜日、第1月曜日ですね、にさせていただいていて、来月あたりからですね、プレミア配信というのをちょっとやってみたいと思っています。ね。有料でございます、プレミア配信ね。有料でございます。なので、ちょっとこういう感じなんですけれども、ちょっとグレードアップした感じで、あとは配信時間に制限があったか、8時間までできるそうですから、チケット制になりますけれどもね、ぜひぜひ、チケットを購入していただいて、何でそれ私たちの評価がこれでわかるね。わかるね。コマーシャルをね、ちょっとうまくやりたいなと思いますけれども、もういつもね、ご覧いただいている皆様にぜひとも、こういうバンドがいるっていうことをね、シェアしていただいて、どうぞお知り合いの方にもですね、応援していただけたらな、嬉しいなと思っております。はい。ちょっと時間が、夜の時間でしたらもうちょっと遅い時間ですね。それから土曜日、日曜日でしたら午後ぐらいの時間から、をちょっと時間帯としては作りたいなと思っております。また、はい、わかりました。そうなんだって感じですけどね。そろそろね、いいかなと思いまして。はい、わかりました。はい。では、2曲目ね、お届けいたしましょうか。ちょっと、軽快なテンポの曲でございます。ワイヤーの絵です。
ワヤナエでした。はい、お届けしております。カパリリオハワイでございますね、タイトルはね。なんかハワイのつく配信の名前がね、いっぱいあるので、時々ね、間違えたりもしますけれども、ありがとうございます。はい、今5名の方ね、見ていただいております。随分この曜日のこの時間での配信が、結構ね、定着しているのかいないのかよくわからないんですけれど、本当にね、ずっとご覧いただいて、継続してね、ご覧くださっている方もいらっしゃったりして、どうもありがとうございます。はい、それでは、今日は、でも、あれか、リオのハワイアン配信の時は、意外と衣装もガラガラのものをつけてますよね。柄物を着てますよね。着てます、はい。意外とね。はい、お揃いは1枚も持ってないので、私、1枚あるかな。紫黒みたいなので、これね。はい。なんかあれはマカマカさん。マカマカさんのやつね。マカマカさん。それしかないですね。普通ね、ハワイアンバンドってみんなお揃いのドレス。柄物をね、柄合わせたりするんですけどね。いいよね。それはそれでね。なんか、一緒でなくてもいいんじゃないっていう多分結論になったんですよ。リーダー作ってくれないからな。だからな。なんか、そんな感じですね。自前でやっております。自前で。それぞれ自前でね。だから、色目だけね、ちょっと合わせる感じで、しておりますので。誰か、はい、じゃあ、スポンサーになるよって方、いらっしゃらない。スポンサーになるよとか、スポンサー募集してます。衣装を提供してくださる方ね。でも、露出が多くなってくるとね、演奏回数が多くなると結構コマーシャルになると思います。なんかステージがあったら作ろうかな。今度はね、なんかやろうかな。自前でね。はい。スポンサー募集してます。じゃあ、次の曲いきましょうかね。ハーラバという曲ですね。はい。じゃあ、ミキさんのボーカルでお届けいたします。「
辺ちょっとだって休憩ないんだねこれ。そうですよね。バンプが前あれないのかな。ずーっと歌いっぱなし。はい、お揃い衣装を提供しちゃおうかな。あら、いくよさん。おいくちゃん。ありがとうございます。ほら私が作ったの黒のあるじゃない。いくちゃんに作ってもらったね。あれのどう？白に黒にちょっとゴールド入ってる。なんかはい。いや、もう提供していただけるんでしたらもうね。はい。お金お支払いしますから。大きくこのサイズ辺言っとけば。この辺に名前をバーッとこう入れていただくといいですよ。これはいくよさんのね、いくよさんのブランドの名前をバーッとこう入れていただいてね。なんかブランド名作って。はい。毎日来ますから。言ったな。毎日来ますから。それ何ですか？それいいですねって言って、もうすぐ紹介しますね。そういう感じでね。福ちゃんこんばんは。お二人さんこんばんは。ありがとうございます。ね、福ちゃんこんばんは。ありがとうございます。ブランドアンバサダーですね。かっこいい名前ですね。いや、本当嬉しいな。ありがとうございますね、いくちゃんね。ブラーティさん、インスタよりこちらが画像が鮮明ですね。ああ、そうなんだ。移動してきました。どうぞ移動してください。はい、最初から見てますぜ。そうですか。今ね、ツイキャスと、あとは、これ、ミキさんのチャンネルかな？そうです、インスタはね、私のチャンネルです。のインスタで、今、縦画像でね、配信をして、同時配信をしております。そうなんですね。こちらね、あれなんですよ、ツイキャスはちょっと画像の、なんていうんでしょうかね、エフェクトといいますか、が、ちょっと入ってる感じですね、明るく。若く見える。インスタ、こっち私の。インスタ、そちらね。ここから見る感じではインスタの方がはっきりしてるんだけど、色合いもはっきりしてますね。色が濃く出るのかな、かもわかんないですね。ちょっとツイキャスの方はね、明るい感じで出ています、色がね。でも、若く見えるよね。若く見える？若く見えるね。若いよ。若いもんね。いらんこと言いましたね。はい。お届けしております、カバリーリョハワイですけれども、では次の曲はですね、イングリッシュローズという曲をお届けしたいと思いますね。どうした？いや、これ何だったっけ？これアンスリーブとハイビスカスですね。はい。これミキさん作りました。ハンドメイド。ずいぶん。これ何センチあるんですか？2メーターかけ200×200ですね。200×200。すごいね。はい。では、イングリッシュローズお届けします。Aloha
けまかい熊の枠のけらにかばりあいかぶわいはらなねかばなおくにわれにかばけあげはかいはい、お届けいたしました。イングリッシュローズ、拝んじゃう。拝んじゃう。ね。いろんな方の歌をね、ずっとこう、演奏させていただいて、で、やっぱりなんか、ハワイアンに共通して言えるのが、なんか気持ちがね、リラックスできるっていうところが、一番あるかなとは思います。もちろん、悲しい歌もあるんだよね。そうね、悲しい歌。悲しい歌？悲しい歌じゃないか。悲しいけど悲しい顔はしちゃいけないって先生から言われましたよ。ですよね。なんかね。でも曲調がもうほとんどですね。メジャーのね、長調の曲ですから、すごくね、こう気持ちよくね。マイナーコードはあっても長調ですもんね。そうそう、キーがね、キーが長調なんで。キーが長調しかないよね。しかないよね。マイナーの歌はね、なんかマイナーと単調と長調をこう繰り返すやつとかはあるけどね。じゃあ次どうぞ配信してください。はい。そっちの話ね。次ね。あれがそうだ。アイアロペレがね、そういうやつからね。はい。では、次の曲はですね、ずっとお蔵入りじゃないけどね、あんまりバンドではやってこなかった曲でございます。ヘアロハのホノルルね、を今日はね、やってみたいと思いますが、これ多分テレサ・ブライトさんのね、テレサ・ブライトさんのバージョンです。いろんな方が歌っているので、ナーパラパラにも歌ってるしね、ちょっと歌詞が違ったりするんだ。あ、そうなんですね。はい、だからフランド伴奏なんかの時は誰のバージョンかっていうのを一応尋ねるように、要注意曲でございますね。
私もこの曲はねすごく好き私言葉がなんですよ。そうでしょ。私言葉が要注意曲なんですこれ。ちょっとどうぞあまり出てこないそうね、慣れない単語が、単語が出てくるので、そこら辺はスルーして聞いてください。なんちゃって。ではヘアロハの方で、はいワン、ツー、スリー。震えた。震えた。ちょっとキーにも仕掛けがあってね、D から E に転調するんですけど、そのとこの前のコードね、その前のコード軸ね、E の曲ってあんまりやらないもんね、それでね。そうかな。やらないですよ。だいたいC、D、F、G、A ぐらいまでですよ。それ以外のキーが出てくるとちょっとねびっくりすちょっるけどね。と聞いちゃいたい感じだけど。はい、ではちょっと楽しい感じね、いきましょうかね。はい。すぐ忘れてた。へんねねこあか、とぶれやれやばは、夢やままうりが、for you and I。へねへねこばか、これやれやばは、夢やままうりが、for you and I。旅の
Mako Ayanaika pipistu Me ama Via For you and I Ikakako Mako Ayanaika pipistu Me ama Via For you and I もう一回ここにピアノ頑張ってお疲れ早い上に2回振るというねそしてだんだん速くなるというね乗ってくるんだねだんだん乗ってくるのねそうごめんなさい。はいいいんですよそれは踊りの人は大変だな。大変ですねバンドさんはだんだん速くなってるよみたいな。これ一回速くなるとねなかなかテンポって戻らないからね難しいんですよ。はいそれではだいぶ進んでまいりましたね、はい、では次の曲はトゥバーローゼじゃなくてプアトゥバーローゼね、曲をお届けしたいと思いますね。ちょっとゆるりとした曲ですが、はいはいプアトゥバーローゼSweet
ど、これ低どうでいしたでしょうね。か。低いね。低いのかな、高いので。なんかそうか。なんで始めたんですかキーは。B フラット違うね。F か。F で始めて、最終的にキーは A になる。ね。夏になるといろいろ飛びますね。4度4つは4度、4つ上がるんだ。すごいね。ハワイアンの、ね、曲はこうやって転調するパターンが非常にやっぱり多いです。最近のテレビとかで聴く曲も転調する曲割と多いですけども、ハワイアンはもうね、はい、上がったり下がったり、とてつもなく上がる、ね、やつとかもありますね。5度、6度はもう平気で上がっちゃうんで。はい。お届けしてまいりました。カパリリオハワイですけれども、先ほどもちょっとお話ししましたね。ちょっと来月は、定例のこの配信は、行いますけれども、それと加えてですね、プレミア配信というのをね、やってみたいと思って、今ちょっと段取りをいろいろしているところでございます。はい。曲変えるの？変えるよね。変えるよ。うん、なので、この定例配信がちょっと短くなると思います。いいと思います。ね、はい、短くなると思います。で、どうだろうね。30分ぐらいになるかなと思いますね。はい。なので、ぜひぜひ、ちょっと今ね、工夫をして、いろいろ、やっておりますので、もうしばらくね、お待ちいただいて、準備、チケット販売の準備ができましたらね、ご案内をしたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。結構ね、やってんだ。ツイキャスプレミア配信って。意外と。はい。なので、じゃあ今日は最後は、これ久しぶりかな。久しぶりですね。ね。これ、江戸先生の時これだった。違うか。誰？江戸先生の時。江戸先生？これやったかな。あ、江戸先生踊ってもらったやつ？カピリナだったっけね。プレイヤーもやったね。プレイヤーね。プレイヤーやりました。はい、それでは、お付き合いいただきましてありがとうございました。最後にお届けする曲は、エピリマイです。Oh
とうございました。それではハワイアロハね、最後、お届けしたいと思いますが、ご存知の方ね、歌ってくださいね。いくちゃん、プレミア配信楽しみですということです。ありがとう。聞いてくれるの？ありがとう。買ってくれるの？ありがとう。ありがとう。福岡行かなきゃ、いくちゃんにご馳走しなくちゃ。そうだよね。行きます。必ず行きますから、いつ行こうか。必ず行きますんで、ね、お会いしましょう。はい、それではハワイアロハでお別れしたいと思います。